全国にそういう土でできた、まあ、粘土でできたお人形ってたくさんあるんですけど、多くはどちらかというと非常にこう素朴な風合いのこう民芸調のものが多いんですね。博多人形と全く違う業種とのコラボレーションとして、これまで博多人形に興味がなかった人にもどんどんこう間口を広げていきたいと思うこと、それと同時にやっぱり博多人形の良さ、伝統工芸の良さも同時にこう継承していくことができたらなと思っています。